プレート。何カップあるんですか。はいはい。はい。マイカップ。いっちゃいましょう。心を決めて。男子禁制、マジバナオミのお風呂部。イエイ。こんにちは、お風呂部部長のマジバナオミです。今回もなんとお風呂部出張編です。イエイ。またまた銭湯にやってきちゃいました。そして今回はゼロイチの中でも大御所なあの方がお風呂部に来てくださいました。どうぞ。はい、皆さんこんにちは、あおみことあやまひかるです。イエーイ。ようやく来ました、お風呂部。嬉しい。もうあおみんさんはちなみに銭湯とか行ったりするんですか。よくユニットの方で遠征するとみんなで銭湯行ったりとかはよくしてます。お胸を女性方に見せつけてるということでよろしいでしょうか。見せつけたことはないけど普通に入って披露されてるという。あー、そうですね。そうですか。披露してますね。今回私たちは大田区の西馬込にある久我半湯さんにお邪魔しております。はい。のれんに天然温泉って書かれてますよ。そうなんです。私初めて聞いたんですけど、はい、黒湯っていうのがあるらしくて。黒湯、多分黒いんだと思うんですけど、まあ、ママの文字でね。そうですね。行ってきます。ついてきて。え、マミエさんの地元です。サメですか。そう、サメ。なんかめちゃめちゃ青みさんっぽくて、むしろびっくりしてます。でも、私キャラの下着いっぱい持ってる。かわいい。そうなんですか。そう、早く上も取っていただいてもいいですか。はい、わかりました。はい、ちょっと、はい、部長の特権として、はい、おっぱいをチンチンしたいと思います。はい、どうぞ。すごい、なんかそんな受け入れてもらえると思ってなかったので。嘘、嘘。なんで、結構ね、あるから。はい、どうぞどうぞ。幸せ。やーせー、幸せ。じゃーん、着替えてきました。イエーイ。ちょっと隣に並べないです、あおみんさん。なんで、なんで。もうこの格差、やばくないですか。ちょっと過去最大の、プルーンと、もう一回いいですか。あ、プルーンと。何カップあるんですか。はいはい。はい。マイカップ。早速中に入っていきたいと思うんですけど。すごい、富士山の絵書いてあるんですけど。ね、なんか、ピクセル。ちょっと違う感じで。ちょっと、ゲームっぽい。水風呂もあって、スチームサウナに、ドライサウナもあって、サウナ2個ある銭湯、すごいね。うん、足湯、ジェットバス、すげえ。で、ここです。ここ、ここが例の黒湯ということで。ちょっと黒湯、確かに。え、でもあ、触ってみていいですかね。あ、え、色ついてるにゃ。分かりますかね。こう乗せるとちょっと緑っぽいね。こう見ると真っ黒ですね。そうね、こちらから見ると真っ黒、真っ黒です、本当。失礼します。足がもう見えないから黒いですね。すごいよ、黒いや。そこが見えないです、うん、あ、本当だ。一番ちょうどいい、ね、温度。ちょうどいい温度。じゃあ全身使って、はい、失礼します。失礼します。すごい、あ、すごいすごい、すごい。なんかさ、普通の温泉よりちょっとさ、ぬめぬめしてる。そう、ぬめぬめしてる。匂いは、私ちょっと今鼻がダメです。どんな匂いをかしますか。匂いはそんなにしない、うん、しない。全然硫黄臭さとかは全くない。そうそう、ないない。なんでこんなぬめぬめしてるんだろう。ね、ちょっとぬめぬめしてる、うん、なんか、タオルがタオルの様子がおかしい。様子がおかしい。タオルの様子がなんか、ちょっと、これすごいよ。なんか、染みて、黄緑？ほら、ほらほらほら。なんだろう、なんか、すっごい薄いだし巻き卵。だし巻き卵。お醤油が綺
麗に黄ばんでますね。なんか、なんだろうね。私は本当、卵感がすごい。これ絞ったら治るの？絞っても黄色い。染まっちゃった。じゃあ、はい、今から、高温の方に行ってきたいと思います。はい。ちょっと、二人とも重みでね、降りそうなんですよ。なんか、見てください、アオミーさん。はい。こっちの方が黒くないですか？気のせい？これさ、温度上がれば上がるほど黒くなる。そういうシステムかな。入ります。はい、どうぞ。あー、熱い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 。熱い。ねー、熱いんだよ。熱い。熱い、マジ熱い、熱い。行っちゃいましょう。心を決めて。暑いって鳥肌立ってきた。逆にね。わかる。でも暑いからちょっと待って、汗かいてきた。あのね、暑、うん、暑い、暑い。え、アミさん何度ですか、いつも。私、40度ぐらいですね。ああ。本当に、あの、4度って結構暑いよ。めっちゃ汗かいてるね。暑いですね。汗かいてます。ね。これね。そうです。失礼しますね。いいですか、こんな大御所さんに。冷たいんで気をつけてください。はい、背中を伸ばしていきます。あー、待って待って、冷たい冷たい冷たい、待ってて、冷たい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 、ねえ、おかしいですよ。思ってたと違う。なんかもっと気持ちいいんだと思ってたらめちゃめちゃ冷たい、普通に。水風呂だもん、それは。まあ、あ、でも失礼します。はい、今日も一日本当にね、足ちょうどいいのよ。ちょうどいいのよ。足はちょうどいいんだ。あー、めっちゃ気持ちいい。いや、これでいいよ、もう。本当ですか？あー、全然冷たい。全然冷たいけど、これなんか、じゅわーってしてる。でしょ？そんな気持ちいいって顔できんのかな、私も。いきます。どうですか？全然冷たいよ。待って、一気に行った方がいいよね。汗引くよ。なんだろう。何ですか。ゾワゾワする。ね、それ寒いやつ。これ寒いやつですか。この方行くじゃん。なんだろう。暖かい方行くか。気持ちいいくはない。あ、じゃあ、なんだろうこれ。こう行きますか、じゃあ。頭に行きますか、じゃあ。と思うんですけど、ちょっとスタッフさん、男子禁制なので今日も出て行ってください。行ってくれた。よかったよかった。今日はあおみんさんに来ていただいています。はい、自己紹介をよろしいでしょうか。はい、野生地猫娘、お尻が汚いグラビアアイドル、あおみんパパのタルです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。私は知っています。なんならリアルタイムで見てました。お尻が汚いグラドルの時、はい、普通にお茶の間で見てたんで、はい、なんか01に入ってあおみんさんと出会って、うん、こんな気さくな方なんだっていうのと、私が出会った時はお尻綺麗でした。そう、ちょっとね、その番組のおかげで、はい、ちゃんとなんか自分の中でできるようになりました。あ、ケアですか。ケアと、はい、ちゃんとバラエティー用とっていう。あ、じゃあ汚すこともできるってこと。できる、できるよ。すごい。ちゃんとすることができるようになったの。ちょっと、なんだろう、汚す方は別に学びたくないんですけど。なんで、まあ、食生活ですか、それとも、まあ、あんまり座らないってことにして。結構座っちゃうのよ、やっぱゲームとかすると、はい、ずっと何時間も座ってるから、うん、そのおかげがあってちょっと汚くなるんだよね。座る行為自体がダメだ。別に汚い服着てるとかそういうわけじゃなくて、着てないから。お尻を綺麗にするときはどう、まあ、座らないようにするとかあると思うんですけど、とか寝るときもうつ伏せで寝るとか。
もう本当刺激をかけないことが大事なんだ。次に刺激をかけない、うん、でまあクリームをもういつも以上に塗るとか、うん、どんなクリーム？ニベアかな、あの青缶の普通にニベアの青缶、保湿ができれば何でもいいんだ。保湿ができれば何でもいいと思ってます、うん、まあ一時期、うんうん、お尻のケアのありますよね、専用のとか、ちょっと専用のをちょっといただいてて、うん、まあそれで一気に綺麗にはなったけど。いつからおっぱいは大きかったんですか？あ、それは中学校2年生に急に大きくなった。え、急に？そう、元々はそんなに本当にあのスポブラでよかったのよ、うんうんうん、学生 の、 その中1とかは、はいはい、でも中2になって親みたいな、うん、入らなくなってきた。毎年測りに行ってどんどん大きくなってて、その中2の時点で、うん、いやもうこれはスポブラじゃダメですって、あ、ちゃんとしたブラジャーを着てくださいみたいな。早いな。なって、G ぐらいだったかな。すごい。そう。もうその時に中学校の夏服のブラウスがパチパチになって、買い直しました。そんな漫画のような。いやもう本当に漫画みたいですけど、いつ弾け飛ぶか分かんないぐらい、もうパチパチで。だから見た目も結構ね、やばかったんですよ、だから。そのね、やっぱ気になるじゃないですか。ハレンチだ。そうそう。制服姿になっちゃう。そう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 。恋愛観聞いてもいいですか？あ、恋愛観。アオミンさんが恋愛系を何かで語ってるのって見たことがない。え、初彼氏はいつですか？中学校3年生かな。うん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 。ちょうどいい時期ですね。そうそう。みんなにプーさんって呼ばれてました。うん、なんでですか？そう、プーさんみたいな人だったから。どういう、まあ、ずっと黄色いって感じ。そんな、そんな見た目ではない。黄色くて見立ってる。ちゃんとした、ちゃんとした。人でした。はい。プーさんのどこを好きになったんですか？でも、その時仲良くしてくれてて、漫画の貸し借りとかもしてたり、うん、そう。まあ、やっぱ優しいし、みんなからも愛されキャラで。まあ、素敵ですね。喋りか、そう、喋りやすかったよね。喋り方がプーさんっていうのが。あ、そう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 、ね、素敵。でも私さ、うん、すごい天の宿っていうか恥ずかしがり屋で、はい、やっぱ中学生ってさ、付き合ったらみんな冷やかしくるじゃん。そうですね。一緒にいるだけでヒューヒューみたいな、うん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 、とかあんまりそういう冷やかしが好きじゃないから、うんうんうん、もうね、付き合って1ヶ月ぐらいで別れちゃって、それは好きなのに冷やかしのせいで、せいで私が避けるようになっちゃったのよ。でかわいそう。プーさんも、お兄さんも向こうがちょっともう別れようみたいな感じになっちゃって、でもそうやって言ってくれるのはいいですね。なんか中途半端にナーナーにとかじゃなくて、そうそうそう、え、切ないじゃないですか。めちゃめちゃ、まあまあ、プーさんはまあ優しくてみんなから愛される系だったじゃないですか、うん、お兄さん今はどういう人を気になるんですか？見た目は本当にそんな重視してなくて、うん、どちらかというと、うん、自分が生活力ないから。生活力？そう、生活力ってのは、まあ、料理したりとか、整理整頓もできないし、断捨離もできない、うんうんうん、あし、家事で多分洗濯しかできないのね。あ、それも、入れ線ですか？その、畳んで干すのはみたいな。頑張ってやる。頑張ってやる。ギリギリそこまではある。そこで、そう、うん。だから、ちょっとね、そういう、ちょっとやってくれる方がいいかなー、うん、みたいな。もうめちゃめちゃ熱くなっちゃった。熱いです。やばい。伝わってますか？ちょっと。あおみんさんも、汗が、さっきから。汗も滴るいい女が、二人。あおみんね。でも私、汗とかじゃないですね。もっとすごいよ。何ですかね、これ。テカテカです。テカテカフィルター、オイルを塗ってるような。今日はアオミンさんがね、ゲストに来てくださいました。ありがとうございます。最後に見てくれた殿方へ一言、ウィッチなの。汗も滴る女はいいぞ。ありがとうございました。ありがとうございました。番外編楽しかったです。